時55分、大阪南港を出港し、現在速力70ノット、時速約40キロで大阪を航行しております。本日は、関西国際空港機に漁船が出されておるため、通常よりも北寄りを航行しております。右手の明るい火が神戸の明かりでございます。この先、東ヶ島水道を19時40分頃通過し、外洋に出まして、四国の南端であります、室戸岬、足摺岬の沖合を航行し、志布志湾へと向かってまいります。明日、志布志港へは定刻の丸8時55分を予定しております。なお、正確な入港時間につきましては、明朝船内放送にて改めてご案内申し上げます。そして本日、これから先の会場模様でありますが、本日は大南のうねりが箱 1.5 メートル前後の予想であり、お客様にはおおむね穏やかな船旅をお過ごしいただければと存じます。しかしながら、これから先の解禁によりましては、海洋特有のうねりのため、思わぬ船体動揺を生じる時もございます。危険防止のため、船内での行動には十分ご注意のほどお願い申し上げます。本日は外部が大変風が強いので、扉での指詰め、十分ご注意ください。天気予報ですが、明日志布志港の天候は曇り一時雨、降水確率は 50%、日中最高気温31度の予想となっております。なお、お客様の航海の安全につきましては、私をはじめ乗組員一同万全を期しております。どうぞご安心の上、お願いします。